いやー、やはり女子のテニスはいいですな。おいシュウ、いつまでテニスコート覗いてんだよ。男子はサッカーだろうが。何言ってんだよラク。隣で女子があんなに頑張ってるんだぜ。輝く汗を飛び散らせ、コートを駆け回り、思いっきりラケットを振る。あの姿にテンションが上がらない奴なんて男じゃないぜ。へいへい、そうですか。ま、欲を言えばスコートだったらもっと良かったけどな。ラクも見てみたいだろう。小野寺や桐崎さんたちがスコートを履いて舞う姿を。その前に貴様が空を舞ってみるか。おっと聖志郎ちゃん、いやだな、聞いてたの。なんなら聖志郎ちゃんもスコート履く。白、ピンク、青、今ならどんな色でも頑張って入手してきますぜ。ゴフ。誰が履くか。ちょっと聖志郎ちゃん、ちょっとしたジョークだから。貴様のはただのセクハラだ。くたばれ変態。あいつも懲りねえな。ラク様、立花までこっちに来たのか。どうした。ラク様に私の決意表明を聞いていただこうと思いまして。決意表明。はい、桐崎さんを恋人にしている今のラク様はきっと快活な女性がお好みなのだと思いまして。よって私、今日はテニスで大活躍する元気な姿をラク様にお見せしたいと思います。そのためでしたら、相手がつぐみさんであろうと桐崎さんであろうと勝ってみせますわ。いやいや、いくらなんでもその二人には勝てねえだろう。たとえ正攻法でなくても勝つ手段はいくらでもあるんですよ。怖い、怖いよ。冗談ですわ。そもそも本当にあの二人と試合をするわけではないので、ご安心ください。でも誰が相手でも負けないつもりで一生懸命やりますね。その、なんだ、応援はしてやるけど無茶だけはすんなよ。ええ、お任せください。ラク様の応援があるならば、無理を通して道理を引っ込めることだってちょちょいのちょいですもの。だからそういうことをすんなって言ってんだけどな。というわけで精一杯頑張りますわね。テーマは愛情、努力、勝利。あの、友情は。時には友よりも大事なことがありますの。特に大好きなラク様のためならば。友達も大切にな。ラク様の次になら考えてみますわ。立花のやつ、無茶しすぎねえといいけど、心配だな。やりますね、小野寺さん。ですが、私も負けてはいられません。追いつけないよ。さらに私のサーブですよ。なんだ、シュウよ。癒されますな。だな。今ならお前の気持ちもよくわかるぜ。で、お前はどっちを応援してんの。やっぱ小野寺、それともマリカちゃん。そりゃ小野寺と言いたいところだけど、今回は立花の応援だな。俺のために頑張るって言ってくれてるんだから、たまにはちゃんと見てやんねえと。そっか。あー、でも小野寺も一生懸命で可愛いな。ついついそっちにも目がいっちまうぜ。いかんいかん、今はちゃんと立花を見てやんねえと。ん、あ
いつもしかして。ま、どうした？すまん、ちょっと向こうに行ってくる。あ、向こうってテニスコート？さあ行きますわよ、小野寺さん。私が編み出した必殺魔球で勝負を決めますわ。必殺？そんなものが。届け、ラク様への熱い思い。マリカインラーブ。ストップ。一条くん？悪い小野寺、一度立花を休ませてやってくれ。え？うん、私は別に構わないよ。そんな、ラク様、私はまだ。いいからお前はこっちの日陰。顔色悪いぞ立花、かなり無理してんだろ。うう、バレてしまいましたか。え、そうだったの？ごめん、私全然気づかなくて。大丈夫ですわよ、小野寺さん。この程度で倒れていては私の健やかで元気な姿をお見せできませんもの。さあ試合を続けましょう。無茶はしないって約束だろ。まだやれます。意外に頑固だな。ここはちゃんと説得して休ませないと。お話ください。いいからこっちに来いって。ちょっと二人で話をするだけだ。え、二人で？でしたら少しだけ。現金だな。もう、ラク様は心配しすぎです。私はまだまだ元気ですわよ。ラク様が私をそんなに大切に思ってくださっていたなんて感激です。ですが一度やり遂げると決めたからにはそんな簡単には諦められませんわ。私にとっては今がその時ですわ。大丈夫です、今日はやれそうな気がします。恋する乙女はとっても強いんですから。無理などしておりません。せっかくラク様が私を応援してくれていたんですもの。その努力まで否定されたら私それこそもう立ち上がれませんわ。ラク様が何と言おうと私は試合に。って、ラク様？どうして急に近づいてくるんですか？マリカちゃん、大丈夫かな？お前、一体何したの？いや、別に。欲望に支配された挙句、立花をぶっ倒れさせちまうなんて。最低だ、俺！坊ちゃん、それでは先に失礼させてもらいやす。なあ、おやすみ、リュウ。坊ちゃんはまだ眠らないんで、あまり遅くまで勉強されてはお体に触りやすぜ。大丈夫、そこそこで俺も寝るよ。そうっすか、じゃおやすみなせ。よし、もう一頑張りだ。はいはい、
起きますよ。よし、朝食の準備すっか。あら、ラク様も購買へ。おう、橘もか。お前が購買なんて珍しいな。で、あれどうしました。あっちゃー、なんてこった。俺、財布家に忘れてきちまったみてえだ。あー、今日は飯抜きか。まあ、いけませんわ。育ち盛りの身で昼食抜きなど持ってのほか。ここは私が代わりにラク様のお昼を買ってきますわ。え、立花が。さすがにそりゃ。お金のことならお気になさらず、ラク様のお役に立てるとあらば、これ以上の喜びはありませんわ。では、購買で一番高いものを買ってきますね。あ、おい。後でちゃんと払うつもりだから。むしろそんな高いもんじゃなくても。ただいま戻りましたわ。はやっ、お前そんなに走って大丈夫か。このくらいラク様のためなら。はい、ラク様のパンです。おお、この眩しさは。これは購買部でも高すぎて誰も買わないと評判の超高級 BLT サンド。だがしかし、その味は最高級フレンチに勝るとも劣らぬという噂で、時折セレブがお忍びで買いに来るとか来ないとか。以上、解説は終わりだ。お前ってそういうキャラだったっけか。でもこのパンって確か一個うん千円とかするはずだよな。思い切ったことするな。私の所持金ギリギリでしたが、なんとか買えてよかったですわ。え、お前これ一つしか買ってないのか。はい、ラク様には一番おいしいものを食べてほしいので。まったく、お前ってやつは。あれ、半分こだ。無理やり切ったから見てくれは悪いけど、許してくれよ。でも、それではラク様は全然足りないのでは。お前がわざわざ走って買ってきてくれたもんを一人で食べる気になんてならねえよ。そうですか。やっぱりお優しいですね、ラク様は。本音を言えば、普通のパンを 2,3 個買ってきてくれれば十分だったんだけどな。まあいいや、早速いただきますと。うまっ。なんだこれ、すげえうまいぞ。喜んでくれてよかったです。その顔を見るために私も一生懸命走ったんですから。